外務確かのご報告です。はい。続きます。サービスの紹介参加にお召し上がりください。天平の方、させていただきます。やります。ご下れと、その本ですね。やります。天平の方をこちらさせていただきます。やります。
ですね。ごちそうさまでした。